しました。栃木小山最強ラーメン祭り、プロレスリング01栃木プロレスアイスリボンチャリティーコラボレーションイベント、ただいまよりプロレス試合まもなくスタートいたします。プロレスリング01栃木プロレスアイスリボンチャリティーコラボレーションイベント、チャリティーコラボレーションイベント、本当に手伝っていただきたい。何までも戦える担当実行プレゼント15歳、本当にそのですね、まだ入学をしたばっかり、
いいエルボー打ってますね。いやー本当にですね、なんとなんと、さあ一発一発で返されてしまう。これが昭和のまさにモンスター。さあ今モンスターで一瞬伊吹ちゃんのことをちらっと睨みました。人間狂気、さあ極悪マジだね。さあなんとおっと場外乱闘、危ないです、下がってください。さあ早くも場外乱闘、危ないです、お気をつけください。さあ危ないです、危ない、さあ精神しかずらっと危ないです、危ないです、お気をつけください。大丈夫かさ。いや伊吹さん、はい、なんでこのサランちゃんこの試合に出ることになってしまったんですか、学生なのに。そうですね、自分がちょっと出る予定だったのが、はい、はい、今ちょっと妊娠しまして。おっと、おめでとうございます。危ない、お気をつけください。危ない、お気をつけください。さあ場外なんとおめでたいのか危ないのか。さあそして、さあダンプ松本来たるこの春にはなんと、あのネットフリックス、その極悪情報というドラマがスタートすることになっておりますから待って。さあ上げない、さあ上げない、さあ上げない、さあ出てきた、おばあちゃんが出てきた、すぐに出られた、お前は邪魔だ、あっあと来た、あいだ、あいだ、高校生とか奥さんとかすごい人みんなやられてますよ。あ、さあラーメン博、そしてこのダンプ松本、さあ小山のこのラーメン博はまさに戦いのワンダーランドであります。さあダンプ松本、その昭和、あのクラッシュガルズ、そのライオネスアスカ、長いおちぐさ、さあ髪は女の命、あー髪の毛が、あー、いやすごい振り付けております。いや伊吹さん、もうこんな夫婦喧嘩でもこんなしないですよね。しないですよ。いや本当にこのやばい、さあ噂の東京ゼロさんの大野さんの奥さんミスモンゴル、そしてこのダンプ松本、すごい、2人合わせて約220キロであります。さあさあそしてこの出てきたミスモンゴル、さあこれが噂のワーブ、そしてうわまずはプロレスのルールをまず決めていきましょう。いや、伊吹ちゃん、さっきのような状態、美穂さんがワン、ツー、スリー、3回言ってあったらと、フォン負けということですね。はい、そうですね。そしてもうこの攻撃に耐えられない、サランが参った、英語でギブアップと言ってしまいました、試合終了。あ、そして、もうダメだ、返す。何度でも勝ち上がる。いや、伊吹ちゃん、今私聞きました。ダンプさんそんなに動かないのに、しないだけものすごい伸びましたね。今、伊吹さんが余計なことを言いました。今、伊吹さんが言いました。さあ、その間に今、さあ、サランが、失礼いたしました。伊吹さんが失礼いたしました。さあ、サランが今、ああやられてもやられても立ち上がる、これが本当のプロレスなんですよね。はい、それが本当のプロレスなんですね。どんな敵にも、大きな敵にも立ち上がる。さあ今 100% やられているが、そしてサランが顔面、はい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 、さあ出た、よくもサラン、さあ戦うおばあちゃん、おばあちゃん来ます。さあそしてハムト、さあモンゴル持ち上げる、あいや、さあモンゴルすごい勢い、
田中由美さん、はい、やっぱりこのミスモンゴル選手も強いですね。強いですね。あの元気が出るテレビ、そのたけしに命名を受けました、このミスモンゴル坂野選手。さあどうだ、ワンです、ワンです。いや確かにこのさくら今せや青春のその1ページ、あでも出てもいいんじゃないですかね。もういいですかね。さあしかしよくありません。さあ出た出た青春のおまけで、なんと戦う紅生姜。さあそしてそしてさあなぜかチャーシューね。うるせえよ、おめえよ。起きた。お前、そこにいるからって殴られないと思うなよ。そこは通り道だからな。逃げんなよ。逃げんなよ。小山の皆さん、こんにちは。雨降らなくてよかったね。ダンプ晴れ女です。ラーメンは美味しかった？いいな、ラーメン食べてないんだよ。弁当もなかったしさ、水があっただけだよ。かわいそうだろ。なんかくれよ。ええ井上さん誰だそら。今からですね、6月の23日、極悪祭りを2年ぶりにやります。新木場の方でやります。ブログの方に出場選手、今回は初めてスターダムの選手が出るんですけども書いてあります。ハムコをねオファーしようと思ったらもう試合が入ってました。23日、6月20日、試合入ってくるよね。あいつにも試合入ってるんで、残念ながら呼んでないけど。おい、今はな、みんな優しいからな、泣いてても怒らないけど、泣くんだったらよ、やめろ、やめろよ。リングの上でも泣いて、下でも泣いて、泣くのがキャラなのかよ。泣くのがキャラでも一箇所ぐらい頑張れよ、んちゃ。高校生だからってな、なんだよ。俺はお前のばあちゃんと同じ年だよ。文句あるか。高校生だろうが何だろうが頑張れ。泣くんなら泣くぐらい頑張れよ。頑張ってから泣けよ。何にもしないうちから泣くな。思いっきりやってから泣け。怒れもしないよ、何もやってないんだから。なあ、アイスリボンが優しいからこうやってリングの上に上がれてるけど、厳しいんだぞ。人生厳しいの。みんなこの人たちも厳しい思いしてきてんだよ。
プロレスラーだけが厳しいんじゃねえからな。おめえみてえに泣いてたらよ、ラーメンも作れなきゃよ、コップだって水だって客に運べねえんだよ。泣くな。はい。涙は嬉しい時に流せ。今から売店やります。合格の T シャツみんな着てるだろ。今日持ってきましたが、親もなかなか来ないんで、ぜひ買ってください。よろしく。はい、モンゴル一言。引き続き美味しいラーメン食べてください。今日はありがとうございました。I'm gonna go get some ice.